シェリーさん、心配いらないわ。元気でね。ありがとうございます。これで村人たちは無事に脱出したようね。任務終了。これより敵の撃破に向かいます。頼むわ。今は一兵でも無駄にできないの。はっ、了解しました。癒しの力よ。傷を癒したまえ。なめた真似を。しかしここは倒産。
力がみなぎってくる。こんなところで死んで、これに耐えられるか。陶器の渦巻き起これ。邪魔だ、どけ。力がみなぎってきたぜ。